東京の秘密基地サウナ、映画にビール、3部屋貸し切っても3500円。コスパ最強の異空間サウナに行ってきた。開放的な浴室、湯船で体をほぐしたら白樺のネイチャーサウナ。ストーブ埋まってる。面白いデザインにしゃべくりサウナが弾む。この構造、蒸気をダイレクトに浴びられる。お隣は螺旋階段、ワクワクアスレチックからのスイートスポット。ほてりを冷ましてすぐ地続きの外気浴。あのドアは、そう、ここが3部屋目。高い座面で燻製アロマをいただく。そして残りがお魚にアウトドアな一杯。没入感が団地。ヘッドフォンシアターも併設。サウナの可能性を広げる下北の秘密基地。仕事のミーティング、ここ貸し切ってやっちゃう？